さんこんにちは、ウプ主のシュラウドです。皆さんこんにちは、アシスタントのシュラミです。今回はこちら、インテルアーク搭載のミニパソコンになります。インテルアーク搭載。こちらはミニズフォーラムのネプチューン HN2673 というミニパソコンになるのですが、なんとみんな大好きインテルアークを取り入れたということで、これはもうレビューするしかないと思って、今回やっていきたいと思います。みんな大好きってアーク好きなのはあんたくらいよ。もしこの動画が少しでも参考になったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは行ってみましょう。それではまずこのネプチューン HN2673 の販売ページから見ていきましょう。今回こちらのパソコンにはインテルコア i7-12650H が搭載されています。P コアが6コア、E コアが4コアの合計10コア16スレッドの CPU なので、マルチスレッドにも相当強いかと思います。そして何よりインテルアーク A730M を搭載しております。インテルアークの700番台といえば、750と770はすでにレビューをしましたが、A730M というのがモバイル向けに作られていたんですね。この A730M がどのくらいの性能があるのか気になるところではありますね。では価格についても見ていきましょう。まずは今回のこちらはベアボーンキットはないみたいですね。メモリとストレージの種類は、メモリ 16GB たす SSD512GB、メモリ 32GB たす SSD1TB、メモリ 64GB たす SSD1TB の3種類で、それぞれの値段がこのようになっています。この中だとメモリ 32GB たす SSD1TB が性能的にもいいかなと思います。今回レビューするのは 16GB たす 512GB モデルとなります。そこから下はこのミニパソコンの特徴が書かれていますね。後ほど実機で詳しく見ていくのでサクッとホームページを見ていきましょう。まずは CPU についてですね。前世代の i7-1800H よりもシングルもマルチも性能がアップしているみたいです。その分、発熱なんかも気になるところではありますね。続いてはインテルアーク A730M についてです。インテル XeHPG マイクロアーキテクチャを採用しており、レイトレーシングに対応しているみたいです。ハードウェア加速技術 XMXA と先進のメディアエンジン XE にサポートしており、ゲームや創作作業を効果的に支援するみたいです。ただ、インテルアークのレイトレーシング性能はそこまでなので、ゲーム性能よりもクリエイター向けかもしれませんね。あとは XE スーパーサンプリングや、インテルディープリンクテクノロジー。さらに4つのファンでの冷却について書かれていました。4つのファン？ミニパソコンで4つもファンがついているのも珍しいですよね。おそらく GPU が取り付けられたのと、CPU の発熱を抑えるためだとは思いますが、この辺もどのくらい冷えるのか後ほど見ていきましょう。では実際に開封をして中身を見ていきましょう。シュラララ。それでは実際に開封をしていきましょう。今回の外箱はシルバーベースの箱となっています。インテルアークが搭載しているから青箱かと思ったんですが、なんでシルバー貴重なんですかね。確かに普段青色の箱あるのにね。ではオープン。まず一番上にはいつもの初期セットアップの紙が入っていました。初めてパソコン触る方には安心の紙ではありますよね。その下にはミニパソコン本体と、さらにその下には付属品が入っていました。では付属品から見ていきましょう。まずは HDMI ケーブルが入っていました。こちらは長さが1メートルのものになります。ミニパソコンならモニター下やモニター裏に取り付けたりするので長さ的には問題なさそうですね。続いてこちらは台座固定用のネジと謎のカバーがついておりました。このカバーに何に使うんだろう。続いてこちらが縦置き用の台座になります。以前レビューした時は穴に入れるタイプの台座でしたが今回はネジ止めをして少し高さが出るような形となっていました。接地面には防振用のゴムが装着されています。続いては電源アダプターになります。こちらは 19V、12.6A の 239.4W 出力のものとなっています。今まで GPU なしのミニパソコンのアダプターより大きいアダプターが入っていました。では続いてミニパソコン本体も見ていきましょう。ミニパソコン本体は両サイドに緩衝材で挟まれているだけでした。色はグレーベースの筐体となっています。で、この本体を見て最初に思ったのが、スケスケすぎじゃない？って思いました。でもあんたスケスケ好きじゃん。いや、それはそうなんですが。いやそのスケスケって意味じゃなく、おそらく冷却のためにここまでスケスケなんでしょうね。ではインターフェースも確認していきましょう。まずはフロントから、左から電源スイッチ、USB3.2 タイプ C、マイク、ヘッドホン、USB3.2 タイプ A、CMOS クリアとなっています。続いて裏面は、左から 2.5G LAN、USB3.2 タイプ C、USB タイプ CDP、HDMI×2、USB3.2 タイプ A×2、USB2.0×2、電源となっています。裏面のタイプ C はどちらも画面出力対応となっているので、これらを使って最大4画面まで対応可能となっております。ディスプレイポート単体はないのね。そうですね、今回のミニパソコンは、ディスプレイポートは全部タイプ C のみみたいですね。
続いて本体の大きさも測ってみました。公式の本体サイズ記載は 180×208×67mm となっています。まず横は記載通り 208mm。続いて縦は 178mm。そして幅は 65mm でした。公式値より若干小さいところもありましたね。続いて重さも測ってみました。本体のみで 1484.4g でした。グラボ搭載なので気持ち重めではありますね。ではスペックの確認もしていきましょう。まずは CPU から。CPU は、インテルコア i7-12650H で、P コア6の E コア4の10コア16スレッド。P コア定格クロックは 2.3GHz、最大クロックで 4.7GHz。E コア定格クロックは 1.7GHz、最大クロックで 3.5GHz。L3 キャッシュは 24MB で、PDP は 45W、MTP815W です。GPU はインテルアーク A730M グラフィックスで GDDR6 の 6GB になります。XE コアクーダコア24機、マトリックスコアテンサーコア384機、RT ユニット RT コア24機、ベースクロックは 1100MHz、消費電力は 80W となっています。こちらのアーク A730M なのですが、インテル公式ページで見ると 12GB と記載されているのですが、このミニパソコンに載っているのは 6GB のモデルみたいです。6GB モデルを調べても他に出てこなかったので、このミニパソコン限定パーツなんですかね。あとはオプションで選べるメモリとストレージですが、今回は 16GB たす 512GB モデルで、使用 OS は Windows 11 Pro となります。ということでこちらの HN2673 のスペックのご紹介でした。では実際に起動させてみましょう。シュラララ。では実際に起動までの時間も計測してみましょう。スイッチオン。こちらのミニパソコンはすでに初期セットアップや Windows アップデートを済ませた状態での計測となります。約7秒でロゴが出てきました。ということでデスクトップ画面まで約17秒で起動してきました。このぐらいならかなり早いかなと思います。こちらがタスクマネージャーと CPU-Z になります。10コア16スレッドもあるとかなり圧巻ではありますね。こちらがメモリです。特に BIOS で設定等はしてないのですが、メモリ速度は 3200MHz で動いているみたいです。そして最後に GPU です。きちんとアーク A730M で認識されています。ただやはり GPU メモリは 6GB となっています。ではここからは検証パートになります。果たしてインテルアーク A730M を搭載したこのミニパソコンはどのぐらいの性能なのか見ていきましょう。シネベンチ R23?ではまずはシネベンチ R23 からやっていきましょう。シネベンチ R23 が出た当初はコア数も少なくて、終わるのをすごい待ってた記憶もありますが、最近は多コア CPU が増えたおかげで1周がかなり早くなったなと感じるようになってきました。ということで結果はこちら。今回はせっかくなので今までいただいたミニズフォーラムさんのミニパソコンと一緒に比較してみました。まずはスコアから、今回の HN2673 の結果はマルチが9670と10714、シングルが1737という結果になりました。マルチに関しては、やはり最近のRyzen 7が強いなといった印象ですが、シングルに関してはインテルはまだまだ強いという結果ですね。続いて最高温度とクロックになります。HN2673 の最高温度はマルチで89度と90度、アイドル時44度、クロックはマルチで 2.49GHz、シングルで 4.52GHz になりました。温度が気持ち高めなんですが、夏場の部屋の気温が25度より下に下がらなかったので、他の CPU に比べると高い結果となりました。ただ90度以上上がろうとしなかったので、BIOS でこの辺は設定されてそうな感じはありますね。では次はゲーム系ベンチマークをやっていきましょう。ファイナルファンタジー14。続いては FF14 ベンチマークです。設定は最高品質で左からフル HD、WQHD、4K で計測をしてみました。今までインテルアークを検証していて毎回思っているんですが、MSI のアフターバーナーでは GPU の温度が計測されないんですよね。これはアークの仕様なのか、はたまた実は超爆熱を隠しているのか、ということで結果を見てみましょう。まずはスコアから 4K が5119、WQHD が10524、フル HD が10569という結果になりました。続いて平均 FPS と最低 FPS になります。WQHD 以上なら快適に遊べるかなと思いますが、最低 FPS が結構落ち込んでるところが気になりますね。こちらは先ほどまでのミニズフォーラムとの比較となります。これに関してはさすが外付け GPU がついている分、他のミニパソコンは内蔵グラフィックのため、大きな差になりました。ここで内蔵グラフィックに負けたらシャレにならないわね。それはありますね。では次。ファイナルファンタジー15。激重ゲームベンチ FF15 もやってみました。
設定は高品質で、解像度は先ほどと同じになります。では結果を見てみましょう。まずは結果から 4K が 2137、WQHD が 3413、フル HD が 4084 という結果でした。平均 FPS と最低 FPS になります。やはり重い FF15 ベンチマーク、フル HD でも平均 40fps しか出ていません。もしくはアークが対応しきれていないっていうのもあるかもしれません。こちらは内蔵グラフィックとの比較となるのですが、この結果を見ると先ほどの FF14 ほどすごいなって差を感じれませんでした。とはいえ、内蔵グラフィックより倍近いスコアを出してはいるのですが、AMD の7000シリーズの内蔵グラフィックはなかなか優秀というのもわかります。では次。サイバーパンク2077。続いてはサイバーパンク2077になります。ここからは他のミミズフォーラムパソコンでは計測していないものになるので、HN2673 単独の結果になります。設定はレイトレーシングウルトラのテクスチャ光で左からフル HD、WQHD、4K で計測しました。すでに WQHD 以上が重いわね。いまいち倍速での映像なのですが、かなり重いのがわかるかと思います。では結果を見てみましょう。結果はこのようになりました。レイトレーシングがウルトラってこともありますが、さすがにこの結果ではサイバーパンクは設定を見直さないと快適には遊べそうにないですね。では次からは実際のゲームをやってみましょう。マイクロソフトフライトシミュレーター。ということでマイクロソフトフライトシミュレーターをやってみました。設定はフル HD のダイレクト X12 のウルトラ品質で行いました。成田空港から羽田空港までの朝9時のフライトをやってみました。こちらのゲームなんですが、飛ぶ場所、時間によっても FPS が変わるので参考程度に見ていただければと思います。で、実際に飛び始めて今ちょうど10分ぐらいなんですが、平均 FPS が37、最低 FPS が18となっています。シミュレーションゲームなので、できないことはないってレベルの結果ですかね。綺麗な風景を見ながら飛びたいって人には向いてなさそうですね。では次。モンスターハンターライズ。続いてはモンスターハンターライズです。設定はフル HD でグラフィック設定高でやってみました。今回も一番簡単な村クエでの計測になります。で、今青柱くんと戯れているところなんですが、平均 FPS が104、最低 FPS が88なので、このゲームなら割と快適に遊べそうな感じはしました。まあもちろん 144fps 以上出したいってなったら設定を下げないとですが、では次。アーク。皆さんお待たせいたしました。アークでアークのお時間です。それが言いたいだけでしょ。ということで設定はフル HD でグラフィック最高で、アイランドの初期リスポーン地点をちょこっとやってみました。すでに映像は10分近く遊んだ数値なのですが、平均 FPS が56、最低 FPS が22と、遊べなくはないかなといった数値ですね。ただ進めていって恐竜などが増えてきたら多分かなりカクつくんじゃないかなと思うので、快適に遊びたい場合は、設定を落とすしかなさそうですね。では次。フォートナイト。続いてはフォートナイトになります。設定はフル HD で左がダイレクト X11、右がダイレクト X12、グラフィック最高設定で行いました。パフォーマンスモードでやろうとするとなぜかクラッシュしてできなかったんですよね。で、平均 FPS の方ですが、ダイレクト X11 はギリギリ 60fps を超えているって感じですが、ダイレクト X12 の方は30台なので、かなり厳しいですね。特に FPS ゲームなので、この FPS だとできないことはないけど、快適に遊べるかと言われると、って感じですね。では次。Apex Legends。設定はフル HD でグラフィック最高設定で計測しました。まずは射撃訓練場から。平均は49、最低は35まで落ちてしまいました。やはりアークでは厳しそうな感じはありますね。続いては実際の戦場にも行ってみました。フィールドや状況にもよるのですが、平均が50台で最低が30台まで下がってしまっているので、やはりこちらも快適に遊ぶためには設定を落とし等をしないといけませんね。結構いろいろゲーム検証したけどあんた的にどう？遊べなくはないけど、快適までは手が届かないっていう印象が結構感じましたね。ただアークはクリエイター向け、とも書いてあったのでエンコード系も調べてみました。動画エンコード。今回動画エンコードをやってみたのが、ハンドブレイクの CPU エンコード、ハンドブレイクの GPU AV1 エンコード、フィモーラのエンコード、そして私が普段使っているゆっくりムービーメーカー4のエンコードで比較をしてみました。検証対象は5分間の 4K 動画を再エンコードした時の時間の差になります。では結果を見てみましょう。結果はこのようになりました。CPU エンコード主体の2つは10分を超える結果となり、GPU 主体、特に AV1 エンコードはかなり早くエンコードできたんじゃないかなと思います。早い、安い、うまい、の牛丼ではありませんが、同じ GPU エンコードでも1分近く差が出るのであれば、今後 AV1 エンコードが主流になってくるのかもしれませんね。
はい、ということで今回は、ミニズフォーラムのインテルアーク搭載ミニパソコン、ネプチューン HN2673 をご紹介しました。あんた的にはどうだった?そうですね、インテルアークが色々とまだまだなのは知っていますが、それをミニパソコンに組み込んだミニズフォーラムさんにある意味感謝、って感じですかね。ただやはりアーク自体が色々とまだまだな部分も多いので、今後インテルさんの頑張りにも期待したいところです。消費電力も計測してみたところ、アイドル時で 60W、シネベンチ中で 104W、FF14 ベンチマーク中は 280W と、GPU が乗っている分、普通のミニパソコンよりは消費電力は大きめかなとは思いました。まあこれもインテルアークがこれから成長してくれることに期待ね。ですね。ということで本日はここまで。もしこの動画が少しでも参考になったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。シュラララじゃんけん、じゃん、けん、ポン。またねー。